子育て世代の皆さん、夢を諦めさせたくない。生活を取り戻す直接女性世代を立て直していく発展のために。現役の議員には負けません。鍵、赤鍵ちょっといいですか。磯貝純子です。磯貝純子さんです、はい、まずまあ立候補した理由を。今回2回目なんですけどね、はい、最初に立候補するときにここ無投票の選挙区だったんですよ。で無投票って何も選ぶこともできないまま、あの単純にリーダーになってもらうっていう感じだったので、はい、まあ、私市民活動してきたので、はい、そうはちょっとおかしいだろうと思って、で出る人が、まあ、やっぱりいるわけじゃないんですよね、いっぱいね、はい、出たことでやっぱりすごいこう期待されたりとか変えてほしいって託された票ってたくさんあったんですよ。はい、でそこに気がついたことと、まあ、自分が知ってる分野以外の話とかも聞かせてもらうと、やっぱこれって変えなきゃダメじゃんっていうのがすごく見えてきたんです、はい、自分自身選挙に挑むってすごい自分だけの話だと大変なんだけど、はい、でもすごい期待されていただけるんだったら、やっぱりもう一回っていう、変えたいなって。今苦しいじゃないですか、はい、やっぱ生活とか政治が。だからそこには本当にもう一回っていう気持ちがそこにあったんですね、はい、みんな今演説取ってきたんですけど、あ、そうです、演説なくて、昨日聞いてた時に白根にはバスしかないって言われてて、うん、バスの値段を下げる、うん、なんか詳しく例えばですけど、今中学卒業して高校になる子の話だけだったんですけど、その話って、はい、中国に行くバス代ってすっごく高くて、はい、高いですね、で、あの電車の方がやっぱ安い、はい、当たり前だけど、はい、バス代高いのに定期代をその3年間お母さんたちで負担しなきゃいけないんですよ。でそうなる時にやっぱ子供的にも負担かけるなって、例えばシングルの人だったりとかすると、そうですね、うん、なんか白子でいいかなってやっぱりいや、っていうかね、いやいいんだよ、白子を選びたいっていう人はそれでいい、はい、だけど例えば工業高校行きたいとか、はい、もっと進学するところを選びたいとか、うん、部活で選んだりもするじゃないですか。そうです。でそういうところのその夢を諦めさせたくないなって、どの子であっても平等に選ぶ権利があるって当たり前じゃん、うん、だけど電車がないがゆえに高校を諦めざるを得ないっていうのは本当におかしいなって思っていて、でも金額の負担って相当なわけですよね。そうですね。昨日まあちょっと言ったけど、半年定期買ったら私は7万かかって、でうちは都市子だったから14万半年で、まあ、飛ぶわけですよ、はい、そうでなくてもキリキリでやってるのに、パパ払ってよみたいな、そういう感じになって、これがその残念感続くと思うと、やっぱり私もきつかったけど、でも忘れちゃうわけですよ。子供が高校終われば、まあなんとかやり過ごしたしいいか、はい、でも良くないんです、終わってないんだから。子供たちがどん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 やっぱ同じ思いをするわけだし、そこに対してやっぱ県内全ての子が平等に通える学べる権利は主張していくべきだろうなっていうのが、本当にそれは当事者の意見っていうか、自分が体験してからこそ、はい、うんだなって思ったし、まあ、若者が今行きたくなるような、なんかお言葉いただけたらっていうのを思います、行きたくなるような、はい、行けば必ず変わると思うんですよ、はい、自分が応援してた候補がね負けることだってあるけれど、うん、でも試合に参加しなければ、そうですね、全くその全然ゲームすらしてないことになるわけですよ、はい、候補者側から見た見方とすれば行ってほしくないわけ。なぜって余計なその不動票と言われる人たちが入れることで、万が一だけど自分が負けることになるかもしれない。例えばですけど N 国党とか、例えばまあいろんなお盆の党だったりいろいろあるじゃないですか。ああいうところに散らばると、その自分が取れる票が取れなくなるっていう、こう戦略的なあの候補者とかのね見方をされると、若い人たちって何考えてるかわからないし、だったらまとまった確実に自分が取れる票の人たちだけが選挙に行けばよくて、他を入れられると落ちるかもしれないって危機感もあるわけですよ、はい、一方、はい、でも試合参加しないでいいってわけにはいかないし、私はね、はい、だから自分で見て自分で、まあ、分からなくても選んでもらう、白票では出さない、うん、無投票にはしない、どうあれ選ぶっていうことをしてもらいたいなって思うし、候補者って必ずしも近くないから、うん、遠いじゃないですか。遠いですね。この間も初めて見たとか、はい、やべ本人とかそういう感じで言われたそうだよねって、私もだって来てもらったことないし、 そうですね、そういうのはすごく思っていて、はい、だからこうしてこう撮ってくださるのも本当にありがたい話なんですけど、なるべくねこう近くで、そしてこう、うん、自分たちの生活をしっかり知ってる人が、はい、リーダーになって話をするときに頭の中にこう顔が浮かびながら話せるぐらいの
人を選ばないと本当に変わっていかないし、でもこんだけうちらきつい状況で生きてるから今変えないともっときつくなると思う。だから嫌なんだよっていう意思表明でもあるわけだから、やっぱりそこは革命を起こせようぜみたい なんかそんなのは思います。はい、で磯貝さん的にこんな議員は嫌だっていうのをちょっと今ここから何絵を描くの文字で書いてほしいで、こんな議員は嫌だパッてやってほしいです。じゃあ磯貝さんのこんな議員は嫌だどうぞ。はい、議員の顔をして何にも仕事をしないやつ。あやっつけチラッチラッチラッって、ね、はい、自分も若い頃に政治家は、うん、まあちょっと言葉が良くないですけど編集してください、ってことがあって、はい、威張ってるし、うん、かといってうちらのこと見てくれないし、うん、なんならこう虫けらのように扱うじゃんっていうのをずっと思っていて、はいはい、まあちょっと政治の世界にこう関わってたりとかすると一応バッジをつけて誠実そうにはしてるけど、うん、でも事実何してるのか全く見えない、うん、でもお金すごいもらってて、はい、それってうちらの税金じゃんって、はい、なんでうちらがこんなに苦しいのになんかこんな感じになってるのかなっていうのをすごく思うじゃないですか、はい、うん、ちゃんと生活の話を聞いて伝えてねって変えてねって思うけど変わってない今の生活みたいなのをすごく、それはその誰っていうことじゃなくてね、はい、全体的に思いますよね。そのイメージってさ私たちじゃなくて、そうなんですよ、過去の議員さんの話でしょ、ね、いい迷惑ですよね。そういうことなんですよね。ちょっとおこちょっとちょっとそれが見てるからこそそういうのがやっぱ洗脳じゃないですけど、うん、頭の中にあって、いや投票しても何も変わんないんだっていうのがあるんですよね。うもうあいつらみたいな感じになっちゃうじゃないですか、はい、いや俺もそろそろ変えないといけないなってめっちゃ思ってるんですよね、うん、はい、俺が政治家になります。最後にあの動画見てくれてる方にちょっとメッセージを一つお願いします、はい、選挙の動画での話でいいんですか。あ、全然サウスタのアピールじゃなくて、あ、サウスタのアピールでも大丈夫です。まさか若い方々に、政治の選挙 あのインタビュー、していただけると思わなかったんですけど、本当にこういう人たちがこう増えたりとか見て、あ、そうだよねって思ってくれる人がたくさんいるといいなと思って、なのでサウスタ応援してます。そしていや、あの、ね、ふざけながらでもやってた方がいいかなって思うし、はい、それが当たり前になる世の中だったらもっといいなって思ってる。不満をもっと言っていいし、うん、でなんていうの、理想というか、うん、こう語れる世の中になってほしいなって思うし、それを聞ける大人でやりたいなっていうふうに思います、うん、選挙大事です。あの、良くても悪くてもぜひ名前を書きに行ってください、日曜日9日は時間決まってるんだけども、今は夜の8時までもうちゃんとあの役所相手やってるので、うんうん、あの期日前投票もできます。行ってきてください。よろしくお願いします。頑張ります。ありがとうございます。ありがとうございます。